その購入をしましたね。それは宇宙大学者が購入するのはほとんど通知のボランティアたちなのに、外国人の、国会議員がこんな、ことを購入するのはとても信じられませんでした。本当に感動しました。引き続き菜食の、促進について大変力を尽くした方の話をお聞きしたいと思います。張芷瑞さんという方なんですけれども、ポスの制作も私たちボランティアの、美術編集者の皆さんが作っていただいて、とても美しいポスターになりました。本当に感謝しております。ノーミートマーケットの創始者の張さん、さらに大テレビ局のもう一人若い方のヤリさんも菜食の推進に尽力しているもう一人の方ですね。こんなにみんな若い方がベジタリアンを促進していただき、本当に光や希望を 見えてくると思います。自分の一人の力でより多くの皆さんにお伝えして、台湾各地走っていっても、そういう信念、そういう理念を伝えていきたいと思います。さらに子供たち、自分の子供を連れて一緒に菜食の促進を手伝ってもらっているのです。このような菜食の食品を一箱一箱詰めて、困っている人のために提供することも行っております。狂言劇の、パフォーマンスも、張さんを誘って一緒に参加していただくようにしています。張さんは通知の狂言劇を見て、身をもってとても感動して、言葉で表せないと述べておりました。ノーミートマーケットを
を立ち上げた張さんをお迎えしたいと思います。では皆さん拍手してお迎えしましょう。次にお願いします。非常感恩吕师姐这次的邀请，然后刚刚看到以上的一些影片，感觉很像幻灯片，然后在我脑海中跑了一轮，然后我都觉得哇，原来这一年跟慈济结了这么多的好缘，然后我也在慈济里面学到了非常非常多做人处事，然后还有很多在近思法语的语录里面学到很多让内在可以充满很多力量的话语。インバイトしていただいてとってもありがとうございます。今年はこんなに素晴らしいチャンスをできたこと、とても嬉しいと思います。皆さんこんにちは。農民とマーケットの話を始まる前に、みんなにいろいろの情報をシェアしたいと思います。確かに何か目標を持っていれば、頑張っていけば、一旦成功するということですね。私は田舎で育ちました。子どもの頃の思い出といえば、トマトやイチゴが放っているのを見つけて取って洗わずに頬張って食べていたことです。あと私の身長より深い川のほとりでは毎日無料で水遊びやバーベキューができましたが、でも今はこれらの景色はもう見られません。さらに全ての果物と野菜の農薬の心配をするようになりました。父は漁師で、家では常に豚や魚、ジャコネコなどの捕殺される現場をよく見ていました。豚が熱湯をかけられた時の悲鳴は今も忘れられません。たまに父について小川に行って電撃による漁をしました。このような話を気になった皆さんは、私の家では毎日のように山や海の幸のごちそうが食卓に登っていたようと思うでしょう。でも私はそういうことは恵まれていませんでした。植物アレルギーがひどくて、じんましんや胃腸の病気などの重い症状が出るので、平均月1回の割合で緊急に点滴も受けるほどでした。あとは、中国のベッサリアン料理店で行って展示会を手伝いました。その頃私が通っていた全てのレストランの入り口には
たくさんのケージにいろんな野生動物が入れられて料理に出されるのを待っていました。小川の亀を捕まえ売る人もいたので、私はあんまり残酷だったと思って5次元で買って話したことがありました。私は無意識のうちに心の中に生命平等の信念の種をまきました。あと30歳で第一子を妊娠しました。皆さんがご存知のように妊娠10ヶ月の後は大変な出産経験、そして授乳生活ではおっぱいが張って発熱し、何度も乳腺炎になったりしました。せめて母親として自分の母乳で赤ちゃんを育てられたのはとても嬉しいことでした。牛の子供はどうなのと思いました。子牛は妊娠、出産した後子牛は無理やり連れされて、貴重な母牛や母ヤギのおっぱいは最終的にスーパーマーケットの棚に並べられて人類が購入することになるのです。このことは私の心に強い共感を覚えました。牛やヤギたちの無力感や痛みに共感しました。这些东西并不属于任何人，它是喂养我们自己的孩子的。那我相信我在同理心这件事情上理解了。自分の身に起こった場合はどうなるでしょうと考えながら、初めて命が受け継がれるということに共感しました。我们生活中的用品啦，包括说沐浴乳啦、保养品啦，还有你手上拿的包包啦等等。就是这些产品里面完全没有动物的成分，也没有被做动物的测试才被人类使用。比如说像我们 Seven 常买的小绿人标章啊，那个就是有动物测试的。所以我们当我们 Seven 看到买饮料有动物标章的话，就是大家不要去买。理由はこれらの生き物に命があることを感じたからです。その考えについてよく聞かれるのですが、実を言うと。最初はただ菜食主義を広めたかっただけでした。動物性食材や卵、牛乳、ごっこなし、そして日用品も動物性成分なしにするのです。もし、リトルグリーンマンラベル健康食品としての評価を取得していても、動物実験にも合格できなければなりません。だんだん私たちの食べ物の産地と成分と必要性なども意識的に理解し始めました。我认为与其担心不如化为耐心加上信心就可以去成就这场事迹，所以那天我就邀请了大家一起祝福这场事迹可以更加的成功。そして初めてのマーケットイベントでは全ての未経験だったので、私はとっても気に入った食品会社をいくつかを見つけて台北で高尾でと次々誘っていき、順調に1週間で完成しました。これで十分だと思ったのですが、電源の配置、場所の配置、出入り、最も重要な雨対策など、イベント会場で考慮すべきことがこれほど多いとは思っていませんでした。
真的是非常非常的可观。那后来呢，我就决定我的市集里面不要有垃圾了，我就跟每个厂商开始沟通，然后我们可能就是在餐桌上面不要有垃圾啊，我们就是把你的食物变成一个没有塑胶的包装啦。就我没有想到，大家对于这件事情的愿力是非常的。新北市で最大規模のイベントを行われた。108ブランドが参加し、来場者は4万人でした。もし使い捨て食器をこの人たちで使おうすると、1人当たり弁当箱の袋、輪ゴム、コップの蓋、ナプキン、足、ビニール袋、ストロー、包装資材、全部で14個。対して食器が必要になる。4万人で56万個のゴミが出るのです。すごい数ですね。この使い捨て包装材を提供しなければ、合計で3万3600キロの炭素排出量と 4.56 トンのゴミを削減できます。このゴミの削減は消費者が変わらなければならないだけでなく、各メーカーも材料を準備する過程で変わる必要があります。例えば豪華なパッケージ運ぶための器具、食品に刺す箸や爪楊枝、パンやデザートの裏紙などのすべてやめる必要があります。そのうちに協力しているメーカーも考えを変えました。昔は野菜の具材を握る袋で詰めていたのですが、今では保存容器を使うようになったのです。付出我们的力量做利益众生的事，其实每一件事情都很不容易。当我们要把全台湾的品牌串联在一起，然后共同来到花莲，每天要花舟车劳顿700多公里的路程，其实它不只是花了我们内在的心力，还有我们在筹备的过程的辛劳。我们这场活动总共敞开了5次，我从台中开车到花莲，总共花了大概6-7趟，光开会、拿场刊等等，我就再带着我的大女儿，那个孩子那时候还没怀孕，然后每天就开车开到花莲，花了5小时回来又10个小时的路程。このノンドマーケットを始めるのはそんなに簡単ではなくて、まずその店主たちを集めるのも簡単ではなく、也在这个过程当中凝聚了更多的力量。把就是推出这件事情跟这么一个对全世界全球也可以影响的实际的一个平台，能够让更多人了解。立ち上げるために、我让我看见了就是力量不是只有一个。我相信一加一不止大于二。車を4時間運転したりしていました。感谢实际在这一路上给我们很多的支持跟鼓励。那这场活动是在去年的年底。我们在台中的文心森林公园，那这场活动呢，其实是因为搭配了圣诞节，所以大家看到照片上面的这棵圣诞树呢，它没有使用到任何一次性的塑胶包装，包括上面的这个木头是剪零碎的木头，然后请师傅帮忙加工钉上去的。上面那一瞬间，然后它的上面还有一些水果。一开始我们在活动结束后呢，就把より大きくなるということです。就不会。因为这场要把布置的漂漂亮亮，然后 又使用了非常多一次性的塑胶跟包材，那这场活动来了30000多人，当天造成了捷运局。それだけではありません。マーケットごとにテーマに合わせて企画を行う必要がある。面のビジュアルデザイン、宣伝、レイアウトなど、すべてにおいて発泡スチール板の素材の代わりに全部廃棄ダンボール箱を使用しました。
通过不同的一个一个领域，可以来让更多非同温层的人，他们可以来到这场市集，不只是吃到好吃的食物，还有就是在垃圾减量上这件事情上面可以减少。那其实纯素这件事情，我们怎么样可以跨界成为一个主流呢？我们有跟了那个 L，就是一个风格杂志，我们跟他合作了跑，我们免费提供了1000多个餐点，然后丸让焼这些き跑者あちこ他在ち跑イ完ベン之ト后回到这を个场域可以吃到好開吃的催食して、物。然后我们还有跟台北的もっ悠と広げるように悠食品，就是把我们し卤肉的た理いと念，思ってい然ま后す。变成一个永续之树，然后还会在台北的这个捷运站的一个地方，他看见我们的一个素食的一个呈现。那我们邀请很多素食名人，让更多人知道说吃素其实是不无聊的，不会只有就是可能，只有吃素的人，或是只有年纪长的人，或是生病的人，他才必须要吃素。而是吃素这あ件ち事こ情，ちの会社主と流，イベ不ン仅仅ト是一个主流，と很多年轻人都愿意加入这样子一緒に一个社会参里面。加して那我之前繁殖を推生命進することに中的贵人，生命中的贵人就是林嘉丽，还是时间努师姐。力しま那した。她跟我就是协助了我结了好多好多的好缘，包括今天这场演讲也是嘉丽姐她给我的一个很大的こ一こ个に最近こういう繁殖是は、在在说明，就是在体在が良くないとか、そういう習慣だけじゃなくて、怎么も说う今のは实际，トレンドになっなていんでます。里面自宫等等她的一生，我用过这样子的方式拍摄。那我们以同时之间，嘉丽姐邀请我们的市集到这个戏剧里面去拍摄，所以这个到时候这个电视演说的时候，会有一集里面会有一些市集的露面这样子，我觉得很可爱，就是可以把市集搬到戏この剧里イ头，ベントで、透过戏剧菜食来の告诉話大家，を就是吃素其实是很好玩的。立ち上げるところから、具体供餐，就是像制作人慧玲姐，発生するまでの她本身話をみんなに她在拍戏的时候，她希望説明しました。工作人员呐、演员呐、他们也可以吃到好吃的素食，所以我们就提供了很多餐车到现场去煮饭给大家吃。なんなんか、像西哥他本身也雪是の素ように食，皆さんと、と、提供很多素食到现场と、と、煮饭们，让他们在那一餐里楽しかっ面たで可以真正去享用到素食。然后接下来我们开始发声，我们用我们的声音，用我们的力量，去让大众知道，就是我们究竟在这3年来用什么样子的方式推素。所以透过 Podcast 的这个节目，我们也可以让更多人在不同的时候可以听到我们的故事。然后我们上了全家有智慧，然后再用台语的方式来解释，哎，吃素可以很好吃。私たちは各業界超えた協力によって菜食を促進してまいりました。映画作りのチームと、いろんな有名人とブランド、さまざまな、有名なプラットフォームと、協力していただいておりました。そしてベジタリアンの方々を、招待してさまざまな講演会も行われてきました。例えば台湾で有名な、菜食有機販売のリルンという会社を、誘って、何百件もの製造業者や、ゴミゼロのテニム生地に関するチャリティー講演会も、行って、それぞれ環境と、菜食主義の因果関係を共有する話もしました。リサイクルの理念をより多く皆さんに伝えていくことが私たちの信念だと思います。一回一回のマーケットイベントを行うことによって、一回の事前活動ができるということでになります。みんな一人一人
この世に、この世界に自分の責任をしっかり認識していただきたいと。2020年、その有名なブランド、有機販売のお店と協力して、そういうベジタリアン菜食、の促進も一緒にやっておりました。私たち人間は一体何をすればいいですか？どこまで歩いていったらいいでしょうか？商売ばっかり考えて運営するのがいいか、それとも宗教のためにみんなの健康のために考えるが良いか、本当に一つの課題だと思います。そして私たち家がない人、ホームレスの方々、さらに貧困な家庭の子どもたちに、さらに野良猫や野良犬に、それさまざまな動物にも、私たち自分から寄り添って手を差し伸べて、できるだけ自分の責任を果たしたいと思います。失礼しました。好，非常感恩子睿哈。那同时收下简报的同时哦，你美美的先生也请导播 take 一下。すいません。简报画面。本当に、さまざまな機会をいただいて、この機会を感謝します。一个成就，1.0、2.0、3.0，然后一直一直有没有跨到跨步就是向前这件事情，就即便我们有梦。一つ一つのイベントを行うたびに、さまざまな出展者、さまざまな経営者、企業、さまざまな団体を声かけて、全力投入する、そういう姿が、本当に尊敬します。一歩一歩踏み出してやっているうちに、いろんな反省点も分かってきました。
参加していただいたグループやお客さんもどんどん増えてきました。这是 4.0 的一个部分，虽然人数不是最多，但是诚意是满满的。无肉市集 1.0 的时候，地球上の生き物は本当に繊細な生命体のですね。命の多様性はそれなり異なる性質を持っているので、それぞれ独自の能力を発揮すべきなのですね。私たちは命あるすべての生き物を人間の良き友達として友好関係を築いていくべきと思います。みんな、善の行いは自分も責任持って前進するべきだと思います。ぜひ、この世を、ぬくもりと愛、導く、世の中を作り上げていきましょう。第の大テレビの俳優さん、もみんな手合わせて協力していただきましたね。本当に何もないところからスタートして、どんな難しいことに遭遇しても決して諦めないこと、続けられてきたこと、本当に感銘を受けました。張さんの献身的な姿を大変感激しました。22歳から再就職の促進スタートして、30歳になって主女の命の価値を分かって、さらに全力投入すること、本当に素晴らしい方ですね。さまざまなコメントを寄せていただいておりました。最後、皆さん拍手送りします。